ちょっと小ぶりですけどね。ちょっと小ぶりですけどね。33センチぐらいかな。どうかな。もうでも十分嬉しい。37センチぐらいありましたね。まあ今までのあれでいくと一番ちっちゃいですけど、まあ十分です。もう一匹釣れたらもうそれでありがとうです。1時間ぐらいちょっと日干しにしたって感じかな。嬉しいですよね。もう毎回こんな大きいのね、スーパーで買って食べてたらね、大変だからね、ありがたいよ、ただだし。で、餌はね、そこにいるただのカニだしね、ありがたいですわ。はい、本日のメインディッシュ、松坂牛です。落っことしたら大変だから
ます。あら、最高ですねこれは。まあ、うまい。あら、さあ、本当はねご飯の方が良かったんだけど、お米を今切らしてましてね、パン、いつものパンをまたこうやってね、生地はね作って持ってきてるわけですよ。ね、これをなんですね、なんだから、まあ、毎回言うけどピザ生地でもピザ生地になりますからね。まあ、普通に焼けばなんちゅうことですよ。入れるだけで、味付けとしては砂糖は入れてないですからね。基本は塩が味付けですから、その小麦の味をねちゃんとしっかりと楽しめるというか、一応小麦はね国産をちゃんと使ってます。怖いからね海外品は。出ました。うまいね。なんか風が少し収まってきたかな。もう日も出てきたし、このナンは利点としてはすごい焼くのが短時間で、時間というかもう数分でできちゃうから、それがいいよね。こういうパンだとじっくり焼かないとねいけなくなっちゃうから、薄っぺらいから火が通るから楽なんだよね。なんかアウトドア向きだよね。今温め直しました。ほら、やっぱり松坂牛はうまいね。要はこれすき焼きの味付けですからね。すき焼きのタレとか売ってるけど、あれを買う人の気持ちがわからん俺には。砂糖と塩、調味料はこれだけ。でもメインの調味料は牛脂です。牛肉の油ですね。だからその油をちゃんと国産牛のね油を使うということですね。牛脂が美味しくなかったら美味しくないですから。
このスープもうまっ。日本のね調味料、醤油、これはね世界に誇れると思うわ。もう醤油と砂糖があればほとんどの料理は美味しくなるもんね。それも白砂糖じゃなくてやっぱり黒糖だよね。黒糖が黒糖ってね本当に美味しいんですよ。僕はね初めて東京でねぜんざいを食べた時にですね、お店でね歯が痛くなるんじゃないかと思うぐらいに甘くてですね、その白砂糖の甘みがすんごくもうなんか違和感があって食べれなかったですね、そのぜんざいは。でやっぱりおふくろが作ってたね黒糖で作ってたぜんざいのね、その黒糖で作るとすごくねさっぱりしてるんですよ。こうなんだろう、あとキレがいいっていうかね。で黒糖とちょっと塩入れてね、それがぜんざい一番美味しいですよね。で白砂糖の場合は食べた後にこうなんかね喉から何からもうねっとりとこうなんかねしつこい甘みがこう口の中に残るんですよ、白砂糖の場合は。キレが悪いっていうかね。ああ食った食った、まっ。
散歩行くよ。ちゃーちゃ。はい、おいで。ちゃーちゃ。はい、散歩行くよ。はい。そっちか。うん、散歩。はい。行くよ、ほら。はい、行くよ。散歩。はい。はい、行こう。はい、行こう。はいはいはい。はいはい。今日は天気予報では、ちゃっちゃ、50% 以上、どう見ても一日中雨よねっていう感じだけど、午前中ちょっと降ったみたいだもんね。ほら、こんな青空でございます。ちゃっちゃ、ちゃっちゃ、ちゃっちゃ。うん。さあ、散歩行こうかと思ったけど、ちゃっちゃ、ちょっとここでゆっくりするか。にん、にん、にゅんにゅん、ちゃっちゃ。暑っ。ほんと暑いね、ちゃっちゃ。にゃー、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 にゃー。お腹、ちゃっちゃのお腹。おて、ちゃっちゃおて。めんどくさいねって、めんどくさいねって思ってるの、ちゃっちゃ。お腹、もうなんか相手にされてないな。またですかみたいな感じだね、ちゃっちゃね。え、眠そうやな、ちゃっちゃ。眠そうだね。まああれだろうね、ちゃっちゃ。しょうがなく付き合ってるって感じだよな。寝てたんだもんね。寝てたのに散歩行くよってね、呼ばれて来ちゃったはいいけど、眠いのよね、あたしって感じよね、ちゃちゃ。
お腹ちゃちゃお腹すっごい青空なんだけど、ちゃちゃ。天気予報当たんないね。